私の兄は、子供の頃からすごい癇癪持ちで、内弁慶の乱暴者だった。他人に対しては、借りてきた猫のようにおとなしいが、家では暴君。三つ下の妹である私は、文字通りのサンドバッグで、ムカついたら殴るという扱いだった。中学生になったら、癇癪は起こさなくなったけど、24時間常にイライラしてて、やっぱり私が殴られた。親は、兄の暴力を恐れて、刺激しないでというだけ。私と母は殴られ蹴られ。父は見て見ぬふり。そんなんだから、早く家を出たくて、大学は飛行機の距離の県に進学した。親は、お兄ちゃんをイライラさせる妹がいない方が落ち着くだろう。と思って、進学に大賛成。でも、蓋を開けてみたら、サンドバッグを失った兄の暴力は、親へ向いた。体格で逆転された父も、暴力の対象になったらしい。帰ってこい。と、ひっきりなしに連絡があったが、叔父が、父の兄、味方してくれて、学費は事なきを得た。ただし、生活費の仕送りは止められたので、バイト漬けの日々を送りつつ、大学の近くで就職。それから一度も帰ってないが、携帯だけは繋がるようにしてた。すぐに留守電に繋がる設定だけど、どっかにガス抜き場所があった方がいいと、アドバイスされたので。先日、親から留守電が入ってて、お兄ちゃんは障害者だった。という内容。何の仕事も全然長続きしないから、病院に行ったら、発達障害ど真ん中だと診断されたそうな。だから、お兄ちゃんのせいじゃなかった。全部障害のせい。障害あるかわいそうなお兄ちゃんを、家族で支えよう。帰ってくるよな？だって。やだよ。もちろん無視します。